を使ったラーメンサラダを作りたいと思います。自宅にある調味料でドレッシングっていうのはできるんですね。麺の達人を呼んでいます。いい感じ。皆さんこんにちは、福山サダの山瀬玲子です。今日は前回ご紹介したホットエンペラーを使ったラーメンサラダを作りたいと思います。中華麺とラーメンサラダ何が違うか、どうぞ。わかりません。その名の通りサラダが多いので、サラダの中のラーメンなんですよ。まあ、ラーメンっていうよりはサラダっていう位置づけですか。そういうことなんです。では実際作ってみましょう。食材です。サラダ、今日はレタス、トマト、ブロッコリースプラウトが入っています。続いてナッツ類です。砕きました。糸唐辛子、むきエビ、桜エビ、そして麺ですね、中華麺です。調味料、てんさい糖、醤油、ナンプラー、クローズ、そしてごま油になります。最後に前回使ったホットエンペラーになります。それではラーメンサラダのタレを作っていきます。桜エビなんですけれども、アスリートはよく瞬発力を上げるためにカルシウム、マグネシウムが豊富なんで使わせていただくんですけれども、今日はこれ砕いてですね、お出汁として使っていくんですね。砕いた桜エビを水の中に入れていくんですね。調味料入れていきますね。てんさい糖、お醤油を入れます。ナンプラーです。クローズです。ごま油になります。自宅にある調味料でドレッシングっていうのはできるんですね。これでも美味しいんですけれども、アクセントにですね、このホットエンペラーです。また出ましたね。あんまり入れすぎると辛くて汗出ることになりますんで、大変なことになりますよ。とりあえずこれぐらい、これでも結構くるかもしれませんけど、はい、これがあるかないかでね、ポッてなりますよ。すっごい美味しいんで。一般の家庭の方はドレッシング自宅にあると思うんですよ。で、そのドレッシングにホットエンペラー入れてもらったらもうそれでできると思います。こちらタレの方が出来上がりましたので、続いて麺の方を茹でていこうと思うんですけれども、今日は麺の達人を呼んでいます。それではお願いいたします。いやこんにちは。私、麺の達人、海外から来たい。名前は何ておっしゃるんですか。麺を茹でそう。考えてなかったでしょ。大丈夫、これ何の番組ですかね。はい、それでは先生お願いいたします。はい、麺をよくほぐしながら入れていきます。はい、麺の硬さはどれくらいがいい。硬めがいいです。硬めがいい。はい。早くないですか先生。めっちゃ早いですね。うん、OK。終わったんですね。一瞬じゃないですか先生。はい、できました。はい、ありがとうございます。サラダをのせます。お好きなサラダでいいです。卵入れてもいいですね。ささみとか豚肉、ゆで豚とかそういうものを入れてもいいと思いますよ。そして先ほどの先生の冷やしてのせておきます。何でもいいです。卵とか、うん、ゆで卵とか冷やし中華に入ってるようなものでもいいですよね。そう、そんなイメージですね。で、これね、食感出すのにこのナッツ類を入れてください。これね、すごく美味しいんですよ。そしてタレをかけていきます。こんな感じね。で、仕上げにこれあればでいいです、糸唐辛子をのせたら完成です。ホットエンペラーでラーメンサラダ。それではいただきます。はい、いただきます。
ですか、髪の毛むしって邪魔なんですね、それ取られるやつだったんですね、放り投げちゃったんですね。うまい、桜エビ味がいいね。あ、嬉しい。あの、思ったより辛くなかった。桜エビの風味とこの辛さ、はいはい、あとごま油とお酢も入ってるのか、黒酢入ってます。組み合わせがすごく絶妙だと思います。あとナッツ類の食感がいいね。サラダっていう位置づけなんだろうけど、はい、麺をすするときに一緒に野菜も食べれるから、はい、進む箸が、そういう感じはこれからの暑い時期に、うん、まあ、夏バテだとか、うん、食欲が減ってきてるなってなった時も食べやすいと思うし、糖質をそのままいただくと血糖値の急上昇がありますので、サラダと一緒に食べることによって安定させるっていう役割もあって、すごくヘルシーなんですね。あの、前回ですね、ちょっとこうクリーミー系に合わせたじゃないですか、うん、あれあれでインパクトあるんですけど、やっぱりこっち側の醤油ベース寄りに合わせるとホットエンペラーは馴染むので、ドレッシングに対してちょこっと入れてあげるっていうだけでもバリエーションつけられるんですね。何せこれで合いますいや、いいんじゃないですか、うん、暑い時に辛いものすごくいいと思いますということで、今回もホットエンペラーを使いました。いろんなバリエーションができると思いますので、ぜひタレに混ぜてラーメンサラダ、手軽ですよね。もう、はい、サラダは何でもいいと思いますので、いろんな家にあるお野菜を使ってそこにラーメンちょっと入れたら、夏場でラーメンどうしても食べたくなるんでね、栄養のバランスを整えるためにこのラーメンサラダとパンチのあるホットエンペラーを使ってみてはいかがでしょうか。それではまたね、バイバイ。